大丈夫か。いろいろ届きましたね。薪ストーブ届きました。やばい、ちょっといった。これ超おすすめ、楽天で暖房買った。うわー、新品や。なんか落ちた。わあ、綺麗。これですよ。うわー、ピッツァ、ピッツァ。あー、いいね。これですよ。これをここに、ここにスキレットも入るって言ってたね、うん、うわ、なるほどね。いいじゃん。ということで、私たちが購入しましたのは、はい、小樽新保製作所さんのロマンチカルでした。いや、長かったね。長かったね。ちょっとね、最後の最後まで迷ったんだよね、うん、迷ったね、うん、なんだけど、イベントで会ったご夫婦がいて、うん、そのご夫婦が一回小樽の新保製作所行ってみてください、もう行ったら完全に心奪われますよって言ってて、行ったのよ、うん、即奪われたのよ。一目惚れしちゃった。もうね、このストーブを家族経営で、うん、まあ家族以外にもちょっと働いてる人はいるんだけど、うん、このストーブが大好きな人たちだけで手作りで作ってるんだよね、うん、で、このパーツとかも機械じゃなくて手で曲げてんだよね、うん、一個一個、うん、こうやって、うん、で、なんかその思いを直接見たら、もうね、即決してみしまいました。そうだね。ちょっとその時の映像がありますので、うん、こちらです。ついに来てしまいましたね。ええ、小樽。小樽まで。うん、新保製作所さん。かわいい、ね、ストーブ。めっちゃいい感じだよ、なんか。ロマンチカルはこれですか、はい、あ、真っ赤ですね。これ塗ってるんですか。はい、そうですね。オプションで別のカラーできるっていう感じなんですけど、基本は黒。これ納期は12月末、はい、今だとそうですね、中旬。中旬ですか。あ、中旬。まだ間に合います。まだいけますね。まだいけます。これってあの、火ついてないやつ、はい、持ったりとかできます。今お持ちします。 あ、 ありがとうございます。これって今この火だけですか、この部屋ですね。あったかいですね。サイズが大きいんで、多分暖かさはかなりあると思います。お、重い？お、いける？持ってる、うん。女性でも大丈夫そう。まあ2人で持った方がいいけど、あのこれに煙突と、あと延長の足と、はい、とかが来るんで、もうちょっと重くなります。その石外して別の何か入れるかと思ってないし、スキレットとか、はいはいはい、もうその厚さであれば何でも入る。へえ。で、その石パコッと外れるんで、まず天板でガンガンに熱して、で、生地と一緒にこう入れるような感じ。
そしたら生地がまず石で焼いてくれて、でストーブの上からの熱でチーズを溶かしてくれて、はぁあ、もうこれだ。はい、あとは生地を薄くするのがポイントです。あー、いいですね。え、こうやります？できないですそこまでやったらすごいですけどバイキングの西村さんが使ってくれてるんですけど、みたいですよね。この間アメトーク生地から作ってましたね。しかもなんかここに天板みたいなの乗せて、そこでなんかラムチョップ、チョップみたいなの焼いてた。うわ、うまそう。やばかった。直火もできる、そこ開ければ。あ、なんか昨日修学僧で会った方が、たまたま会った視聴者の方だったんですけど、はいはいはい、ここになんかお米の釜みたいの入れて米で、あ、できるですね。あ、そうそうそう、そういうことこれそそられますね。しんぽさんはそれがいいんだよって、はい、すごい力説してこれこっちで米食べて、こっちでカレーのルー作ってるって言ってたよ。あ、いいですね。最高です、最高ですねすごい楽しそうにしてる、はい、この首豚の K を合わせて鍋とか選んでいただいて。これ面白い、楽しくなっちゃうね。もうちょいちっちゃいやつだったら、しゃぶしゃぶとかも良いですね、はい、すごいね。すごいですね。なんか早く沸かしたい時とかは直火でやって、基本はでも乗っけとくだけでもかなり熱が伝わるんで、直に置いとくとすぐ沸騰しちゃう。あ、熱すぎて。だから保温したいという時はかましてあげて、程よい温度で煮てくれたりしますね。わー、素晴らしい。めちゃくちゃありがたいです。ご丁寧にありがとうございます、本当に。で、一番シンプルなのが、ちょっと浮かしたとこに着火剤を置いて、で、細めの、ここは焚き火と一緒なんですけど、細めの薪をこう軽く組んでいって。あとここにマッチかなんかで。あとは着火剤が勝手に燃やしてくれる。でこの空調口から空気が入るんで、この位置が一番空気が入る燃えるとこなんですよ。焚き火でいうとここに皮膚規模で火吹いてるイメージ、はいはいはい、なのでここを火種にして燃やしていくと。あ、ちょっともう全開にしてです、ね、はい、あんまりじゃあこうばらさないで中心部にこう積み上げた方が、はい、でこれさっきの方式より量少ないんですぐ燃え尽きるんですよ。なんでまたいい感じになってきたら足してみたいな。最初はこのやり方がいいかなと思うんですけど、で慣れてきたらさっきみたいなやり方やって、はい、しばらくほっといてもあったかくなると思うんで、これが一番簡単です。細いの細いの細いので中中中で太いのやり方みたいなのが一番楽です。焚き火の延長みたいな感じでできるので。見て、け、島がいた。この日を待ってました、僕は。めっちゃ嬉しい。すごい、はい、パンフレットに島がいるんだよ先月新しくしたばっかなんです。うわー、すごい感動。運命だな、運命。本当に運命いや、すごい。まだ5分も経ってないと思う。おー、すごい。これぐらい結構もうあったかいよ。すごいね、はい。いやー、すごい変わりそう、キャンプ。ねえ、このバチバチがたまらないね結構これもヤニ多めの薪だったんで、結構バチバチすごいですね。すげえ。本燃焼始まったら、ここから煙が出ないんですよね。ちょっと今激しすぎるんで火出てますけど、煙は出ない。こっち引っ張られる。すごい。もうちょっと落ち着いたら、ここに網とかして、バーベキュー的なことも。これここにじゃあ足のついた網とかを、はい、あ、足ついてなくてもいい、足ついてた方がいい。あ、その上に牡蠣とか捨ててもいい、はい、あ、いいですねなんか編み出した、編み出した。これで一斗缶のあの半分にちょこったやつ、あ、いい、牡蠣いいですね。一斗缶蒸すやつありますよね、ガンガン焼きみたいな。はいはいはい、やる方も。そのガンガンの方がいいね。だって牡蠣の汁この中に垂れるよね。そうね。クシャーみたいな。ちょっと臭い。けど頭ぶつけんなよ。これにね。うん。すごい暖かい。やばい、買うものリスト考えてこういうのでちっこい目玉焼きとか焼いたらジブリみたい本当のジブリ飯。
いいね。広がる。広がるね。全部手とかいかないんですけど、機械を使わないでこうやったりしてます。この鉄板がこのストーブのボディの厚さなんですよね。ここから始まった。うわすごいな、これは楽しい。工場見学。工場見学。やばいな。出会ってしまったね。あんなことある？いや、ないと思う。すごい薪ストーブに出会ってしまった。なんかね、もうもはや薪ストーブっていうか、うん、あの人たちがすごすぎて、うん、もう一瞬で虜、うん、薪ストーブを買うっていうよりもなんか新保さんの思いを買うみたいな感じ、うん、やっぱりこう実際に会ってあの工場の中で一から手作業で一個一個作ってるってマジやばいな。やばいね。なんかああいうの見るとわかるわかるわかる、うん、っていうことで購入しまして、いやまた来ると思うな、ここ、ね、定期的に会いに来ちゃうと思う。やっぱ人の思いだね。ねえ、うん、こんな感じで私とケンは新保さんに惚れ込んでしまいました。なんかその社長のおじちゃんがめちゃくちゃあったかい人なんだけど、うん、おじちゃんって言っていいのかな、社長なのに ね。すっごいあったかいおじちゃんでが、なんか YouTube やってるのかいみたいな感じで、あ、そうなんですって言って、まあ、これを私たちの動画で使うことになるので、その新保さんの商品の名が汚れないようにというか、うん、なんかそのうちらが間違った使い方したりとか、うん、なんかヘマをすると、うん、新保さんの名に響くから、うん、何傷がつかないように慎重に動画で撮りますねみたいなことを言ったんだよね、うん、だからそのご夫婦がさ2人とも「いいいいいい」みたいな、なんか「楽しめばいいから」みたいな、もうどうにでも好きなようにしてみたいな、もう全然いいからとか言って、うん、なんていうの、もうね、その雰囲気がすごいいいよね。なんかもう何も気にしなくていいから、うん、キャンプ楽しんでねみたいな感じだったんだよね、うん、もうあの反応を見た時にね、あったかすぎて涙がする。泣きそうだったね、うん、いやーよかったね。他の人たちもすごいよかったし、うん、北の国からみたいだったよ、ね、うん、ほんとそうかも、うん、でなんか北の国からに出たことあるらしいよ、ストーブ。あ、なんかそれ言ってたね。ね、うん、で、この新保さんのパンフレットにはシマエナガも映っておりまして、うん、もういろんな運命的なことを感じて、で、この大きなガラスね、いやいいね。で、このピザストーンね、はい、さっきのピザも作れます。こちらにしました。機能的な面でもうやっぱりいいなって思ったわけじゃん、うん、実際にお店に行って説明してもらって、あ、やっぱこれいいなって思ったもんね、うん、大事に使えば何年も使えるものということだったので、うん、大事に使いたいと思います。で、めちゃくちゃ大きいから重いんだけど、もう火力は間違いないっていうことで、うんうん、これからはストーブ料理なんかも取り入れながら、うん、今までは寒いからビール飲めないわとか言ってたところを、うん、朝までテント酒できちゃうわけですよ、うん、楽しみだね。ちょっとざっと私たちが初回に揃えたものを説明したいと思います、うんうん、なんかね、マウントスミさんとかさ、うん、迷ったんだよね。めちゃめちゃ迷ったよ、うん、だいぶ迷ったんだよね。だってコメントでもさ、すげえ来てたからさ、うん、もしかしたらマウントスミさんの店舗がうちらの近くにあって、うん、マウントスミさんに最初に行ってたら、やっぱうちら人に心を動かされがちだから、はいはいはい、マウントスミさんにしてたかもしれないし、うん、ネットで見てるだけではもう最後が決めきれなかったんだよね、やっぱり、うん、で直接行ってお店の人から話を聞くっていうので即決したっていう感じだったから、うん、ね、他のストーブも直接説明聞いてたらもしかしたらいろいろまた迷ったのかもしれないんだけど、そうだね、やっぱストーブって怖いじゃん、テント内で使うってさ、その不安を解消してくれるような言葉とかを直接もらうと踏み切りやすいよね。踏み切りやすいし、なんかタイムリーに不安なポイントを解消してくれるから、うん、困ったら
いつでも連絡してくださいとかって言ってくれたしさ、うんうんうん、ちょっと説明していきますよ、うん、まず本体ね、うん、ロマンチカルさん、まだ思い出した、このロマンチカルという名前の由来ですけど、はい、ロマンティックな雰囲気、うん、何気ない会話が弾む、うん、手をつなぐ、うん、何をしなくても一緒にいたい、薪ストーブの炎を見ながら癒されていただければ幸いですって書いてあるんだけど、うん、もうロマンチックが大好きなのよね、うちら、うん、ケンは結構ロマンチストじゃん。うん、そうなのかもしれない。私はもうロマンチストが大好きなんだよね。もうロマンチックであればあるほどいいのよ、やっぱり。もうディズニー大好きだからさ、ディズニーの世界ってさ、そうだね、もう超ロマンチックじゃん、うん、ああいうのがいいんでしょ。そう、うん、で、ケンはロマンチックな男じゃん。で、このロマンチカルって名前最高です。あの、この動画何分ぐらいになるんだろう、怖くなってきた。ロマンチックの下りで今もう10分ぐらい喋ったんじゃないか。大丈夫、さっさと終わらせます。結構カットしますよこれ。これさっと開封して説明するだけで、うん、キャンプ場に行って、うん、あ、そうそうそう、組み立てと火入れ、うんうん、または取るから大きい段ボールが2つで届いたんだよね、うん、オプション何にするかによっても変わってくると思うけど、うん、大きい本体とバッグとかも買ったから、うん、あと煙突ね、うん、こんな感じかな。これ煙突だね、うん、他のストーブはどうかわかんないんだけど、うん、このロマンチカルに関してはこの煙突の直径が割とそのホームセンターとかで売ってる煙突に合うらしいんだよね、うん、言ってたね、うん、だからその辛抱さんで買わなくても、うん、ご自身であのホームセンターとかで行ってこう集めて組み合わせて使うのもありですよってその辛抱さんのスタッフの人が教えてくれたんだけど、うん、私たちはその自分たちでやる自信がなくてそこで煙突も一緒に説明してもらいながら、うんうんうん、こういう風にしたら何本で済みますよとかを説明を受けながら合わせて買ったんだよね、うん、辛抱さんのこのロマンチカルは煙突はセットじゃないから別で一応買うっていう形、うん、テントによっても長さとかが変わってくるじゃん、うん、辛抱さんはお店に人気シリーズのテントのパンフレットっていうかまあ表みたいのがあって、うん、このテントを使ってる人なら煙突何本、うん、このテントを使ってる人なら煙突何本とかってこうファイルにまとめてくれてて、まとめてた、うん、で私たちが天幕緑ですって言ったら、うん、じゃあこの高さなのでうちで言うとこれとこれとこれの煙突買えば間違いないですよみたいな風に言ってくれて、うんうん、でこんな感じね。だからこの 1,2,3 煙突はこれマトリョシカになってんだよね。そうだね、7本、7本だった気がする、7本だった気がするね。で、この傘とこのガードも買いました、うん、はい、で、あとお店でこの専用のケースも買った、うん、これはもちろん合うものがあれば多分何でもいいんだけど、うん、買いました、はい、こんな感じだよね。そうだね、辛抱さんで買ったのは、うん、この他に必要なのがこのブラシ、煙突掃除の、うん、とこれはアマゾンで買ったんだけどサーモバンテージ、うんうんうん、あの煙突がテントと接触する部分に、うん、そうぐるぐる巻く煙突ガードのね周りね、うんうん、多分見たことある人多いと思うんだけど、うん、薪ストーブ使ってるテントでなんかこれは使い方は人によるというか、まあ、いろんなやり方があるかな、うん、私たちはまあこれをつけることにして、うん、さらにこれはアマゾンにこういうちょっと茶色っぽいやつとかゴールドっぽいやつとかおしゃれなやつがいろいろあったからアマゾンで買ったんだよね、うん、この色良くない？いいっしょ、うん、いいいいいい。でこのバンドも留め具もついてるんだよね、うん、これあのしっかりアマゾンのブラックフライデーの時に買っておきました。素晴らしい。であとあったらいいですよって辛抱さんが教えてくれた、うん、このグリルスタンド、うんうんうん、ここね、ここに直接やかんとか置いてもいいんだけど、うん、やっぱり直接置くともう熱すぎて、うん、すぐ沸騰して、うん、カラッカラになっちゃうみたいなんだよね、うん、っていうのでこういうのをこう置いて、おお、そんな高さ出るんだ、そう、素晴らしい。だここにこうお湯を沸かしとけば湿度も上がるし、うんうんうん、ここになんかこうね直接水とかも垂れづらい、しかもそれ折りたためるのすごいいいね。そう、うん、これもアマゾンで確かかなり安かったと思うな。こんなのも買いました、うん、ミニごとく、うん、これもまあこれと同じような用途なんだけどさ、うん、まああれだよね、どのぐらい高さ出すかによって温度調節がまた変わってくるから、そうそうっていう感じで、ちょっとこれは別で、いいんじゃない？
でちょっと買い忘れてるものにさっき気づいたんだけど、スコップみたいな長い柄の、そうだ必要だ、棒が長いスコップ、ホーマックに売ってないかな、売ってると思う、棒が長くなくてもよければ100均とかにもあるかもしれない、うんうんうん、その最後片付けるときに中の炭をかき出す、灰をかき出す、うん、こういうヘラみたいなやつを買わなきゃいけないかな、それを買ってとりあえずいけるんじゃないかなと思うんですけど、うんうんうん、忘れてたね紹介、ちょっと忘れてた、これも入ってた、うん、これもオプションなんだよね、うん、このままだと下が熱くなりすぎて、うんうん、地面が焼けちゃうので、うん、オプションで足延長の、おこちら、うん、かわいいよね名前、かわいいね、足長さんだよ、足長さん足長さんつけますかっていう、ネクタイさんみたいな、そうもうね大好きなのそういうの、足長さんとかもう足長さんだけでビール飲める、うそ、全員圧のペグ見た時と同じ感覚だこれはこれをまあこのここにねつけて高くして、まあ芝とかを傷つけないようにだったりとかします、うん、ピザが焼けるぐらいだからね、めっちゃ熱くなっちゃう、めちゃめちゃ熱いよね、あとはそのさらにストーブと地面の間に薪をこう並べると地面を守れるらしいっていう感じですね、以上です。なんかねこれが届くまで2週間ぐらいあったんだけど、うん、毎日普通に物を買ってさ届くまで待ってる時って何も考えないじゃん、でも今頃あの辛抱のおじちゃんがガラスをつけてる頃かなとか、そうね、そうそう、ああの最後のスプレーの塗装やってたお兄ちゃんが今頃スプレー塗ってる頃かなとか、なんていうの見えるんだよね、いや頭に、あの光景ぜひ見てほしいな、あのお店でさ、そうなんか待ってる時もこんなに楽しいって、そんな買い物あんまり何年もしてないなと思って、で作ってる側も多分買ってくれた人のことを考えながら作ってるってさ、うん、不思議じゃない？いや俺もねすごい一つ感動したポイントがあってさ、60年ぐらい続いてる会社で、もともとはストーブの形とか全然違ったみたいなんだよね、お客さんの要望とかをすごい聞いちゃう社長らしくて、うん、まだ大きいやつ作ってくださいって言われて、それがきっかけで日本で初めて大きい窓を作ったストーブの会社みたいなんだよ、かなり先駆けだと思うとは言ってた、うん、こういうね、うん、ガラス窓付きのって昔はやっぱなかったらしいんだけど、先駆者、そうそれを家族で研究しながら作ったって言ってたから、それもすごいなと思ってね、すごい長い歴史があるんだよね、何年も何年もお客さんと会話しながら作ってきたストーブなんじゃないかなと、そこに感動したね、うん、ちょっと持ってみるっけ、2人で、うん、せーの、うん、いやもう全然、うんうん、持ってる持ってる、うん、バッグだったら全然持てるよ、ただこの中に煙突を全部しまったらちょっとどうだろうね、きついかもね、うん、腰悪くしちゃうかもしれないから、うん、やめた方がいいと思う、明後日から2泊3日で行ってまいります初回は安心安全のアルテンです、また次の動画ではもっと詳しくレビューしたいと思いますので、そして楽しむか思いっきり、できればピザもやりたいね、やるしょやるしょ、あんま欲張らずにね、うん、テンパるったらあれだからね、そうだね、まあまあまあ少しずつだね、うん、たくさんストーブへのご意見、うん、ありがとうございました、ありがとうございました、めちゃめちゃ助かった、意見本当に参考にさせていただきました、はい、いつもありがとうございます、テーブルの時も車の時も車より時間かかりました本日もご視聴ありがとうございました、それではまた、ふんに寝てるおしのごさん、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 新入りかい。